こんにちは。台湾観光親善大使目指すマンです。台北 MRT グアンドゥ駅に来ております。これから駅の南にあるグアンドゥズーランボンユ園に行くのですが、その前にどこかで昼食を食べたいと思っております。余談にはなりますが、グアンドゥズーランボンユ園は前回の動画で見学していたシェーズーダオ東ゴンユ園から距離的には近くにあるんですが、川を渡る方法がないのでぐるっと回り込む感じで移動する必要があります。グアンドゥ駅まで来るのに1時間ぐらいかかりました。余談はこの辺にして公園の方に移動しながら昼食を食べられるお店を探します。グアンドゥウーロウというお店で食べることにしました。ウーロウが好きなのでウーロウという看板に惹かれました。クーラーがついていたのかどうかよくわからないぐらいに店内は暑かったです。出入り口が開きっぱなしなので冷気がすぐに逃げていたのかもしれません。麺は粉っぽさみたいなのを少し感じましたが、食べたかったウーロウは非常に美味しかったです。ウーロウに外れはないですね。ごちそうさまでした。グアンドゥズーランボンユ園に向かいます。グアンドゥズーランボンユ園に到着しました。公園を半時計回りで見学していきます。ズーランボンユ園と言っているだけあって植物や水が豊かで自然を十分に堪能できます。事前に軽く調べた感じだと野鳥が多そうな場所だと思っていたのですが、野鳥はあまりいないですね。わからないですが季節や天気次第で数は変わるのかもしれません。ズーランジョンシンに来ました。ここは楽しみにしていた場所なのでワクワクしています。何を楽しみにしているのかは後ほど。2階に上がります。ありましたね。ズーランジョンシンでは望遠鏡で野鳥観察ができるんです。コインを入れてとかそんなのではなく無料です。これを楽しみにしていました。というわけで望遠鏡を覗いてみましたが、野鳥の数が少なくて野鳥観察になりません。同様に数は少ないですが、公園内では直に野鳥を見ることができるので、そっちの方が楽しい気がしますが、館内は空調が効いていて涼しいというメリットはありますし、窓からの眺めはいいので、これはこれでありかなと思いました。公園をほとんど一周したんですが、まだ見ていないところがあるので、そこを見たら公園見学を終わりにします。
これで公園は見尽くしたので出入り口に向かいます。事前の期待値は超えてこなかったですが、なかなかいい公園だったと思います。ということで今日はもうこれでホテルに帰るので、この動画も以上です。ご視聴ありがとうございました。